皆さん、愛媛県といえばみかんですが、実はタイの養殖生産量日本一となっています。その漁獲量は約 3.7 万トン、全国の 50% 以上を占めます。そのタイの中でもキングオブタイ、伊達真鯛。伊達真鯛を使った料理をしたいので、今回郷土料理門屋さんに伊達真鯛のさばき方を教わりました。はい、おはようございます。おはようございます。名古屋さん、すいません、朝忙しい時に、いい、これがタイのさばき方を今日レクチャーしてもらうということで、はい、教えていただきに来ました。はい、すいません、教えてください。はい、喜んでこれなんかブランド鯛って聞いたんですけど、伊達真鯛っていう。そうですね、宇和島の伊達真鯛ですね。今日はめちゃくちゃ立派ですね。はい、伊達真鯛の特徴みたいなのを教えていただいてよろしいですか。すごく身が引き締まってて、その独特の臭さもなくても天然に近いような身の締まり方しとんで、すごく美味しいですね。でも見た目からブリブリで美味しそうですね。はい早速ちょっとさばいていただくのを教えていただければ。はい、はい、お腹もなんかすごいですね。そうですね、もうパンパンですね。もう魚の鮮度は目で見極めろって昨日ちょっとネットで調べたんですけど、そうですね、目が相当綺麗ですね。まだ生きてますね、はい、キラキラなんで。これが専用の鱗取りなんですね。そうですね。なんでこれ、すみません、素人なんですけど、はい、なんで鱗を取るんですかね。まあ別に鱗取らなくてもいいっちゃいいんですよ。はい、ただそのやっぱ身に鱗がついたりとかするんで、はい、で、ただその熟成させたりする場合はその鱗ついたまま、はい、まあ極端に言ったら1週間ぐらい寝かすこともあるんですよ。すごく身の余分な水分が取れて、はい、旨味が凝縮されるんで美味しいですね、やっぱり。なんで愛媛県でこんなにタイは有名なんですか。やっぱ海じゃないですかね。その、はい、環境が整ってるというか、まあ、餌も豊富ですし、はい、うん、なんか店頭 のポスターで見たら宇和島が結構縁があるんですよね。はい、そうですね、宇和島が結構その養殖は、まあ、タイ以外にも結構多いんで、はい、いろんなことやられてますね。ここ開いてもらって、はい、まあ、ここがつながっとんで、こういう幕のところが、はい、ただまあこのエラの下のところですね。まずこの幕を軽く切ってやって、はい、で次ここですね、はい、ここがつながっとんで、このとこをサクッと切ってやります。はい、で次また反対も同じように膜があるんで、これを取ってやります。でこれ大体もうエラが外れとんで、はい、あと上の部分がつながっとるだけなんですよ。はい、うん、でその前にまず腹ですね、うん、でも腹開いてもらったら、あとここがつながっとんで出し切ってもらって、あとはこの上のとこですね。ここが言ったら V 字にこうつながってるんで、はいはい、もうちょっと斜めに入れてやったら取れるんで、はい、うん、あとはもうこのまま引っ張ってもらったらもう。あとはここに血合いの部分があるんでですね、この骨に沿ってこう血合いが入ってるんで、この膜をちょっと開けてもらって、そしたらこういう血合いが出てくるんで、これをまた洗いますね、今から。はい。じゃあ、ここから3枚におろしていきます。はい、でまず頭を落とします、ね。はい。ただまあこのエラの、まあ、ヒレか、ヒレの下のところ、はい、からこう入れてもらって、ただここがちょうど頭の境目になるんで、ああ、そうです。なんか見えてますね。ここにこう包丁入れてもらいます。はい。で、反対側も同じですね。こっちから入れてもらって、この際のところ通してもらったら、はいはい、でちょうど、ですね、タイの骨の関節のとこに当たるはずなんですよ、はい、そしたら包丁がスッと入るんですよ。はいはいはい、これで簡単に外せますね。じゃあ今から3枚におろしていきます、はい。まあ、基本的におろすときに、まあ、僕らの基準では腹、背、背、腹っていう順番なんで、はい、基本的に腹から包丁入れていきます。この、すみません、腹からやるのは何か理由あるんですかね。僕らはなんかそういうふうに習ってきたんですけど、はい、まあ、それが一番やっぱおろしやすいっていうのもありますし、はい、まあ、その魚屋さんによっては背からおろしたりとか、うん、逆からおろしたりっていう、まあ、それぞれあるんですけど、はい、ここはこのやり方でずっとやってきてるんで、まずこの包丁を入れるガイドラインですね、まず一番最初のところに包丁を軽く入れます、はい、でその後、まあ、骨に沿ってスッと包丁入れて、まずこの中骨のところまで包丁入れます、はい、そしたら、まあ、裏返してもらって、これはさっき言ってた背ってことですね。そうですね。まあこれもまずガイドライン、包丁を入れる場所全部スーッとしてもらって、であとは同じですね、はい、ちょっと、まあ、
この骨を感じながら骨にちょっと包丁を当てるように滑らせていってもらったら、あとまあこれでも貫通した状態になっているので、 あとはこの腹骨のとこ、はい、ここもちょっと関節なんですけど、はい、まあ、こっちからやったら分かりやすいかな。だからここは関節でつながってるんですけど、この関節に入れてもらったらスッて切れます。これ 力入れなくても、はい、たらもう外れるんで、ああ綺麗に、こういう感じですね。綺麗です。で次反対をさばきます。はい、そしたら腹正ときたんで、また次正からですね、はい、これも同じようにスーッと入れてもらいます。でまあちょっとこの身をこっち側に力入れてあげるような感じだと、はい、その骨が平らになるんでやりやすいですね。はい、これまだ新鮮なんで、こうさばきよったら、はい、もう親指触ってるでしょ、はい、この身がピクピク動くんですよ、新鮮やと。で生きてるっていうことではないですよ、まだ身が生きてるんですね、新鮮なんで。でこっちもさっきと同じですね、はい、その関節のところにスッと入れてやったら簡単に力なく切れるんで、はい、でこんな感じですね。でさっき言ってた、はい、関節ですね、これがその関節です、この白い部分、はいはい、だからここに包丁入れても切れないんですよ、はい、けどこの白いところに包丁入れると簡単に本当だ切れるんで、はい、うん、だからこういう原理です。もう関節関節ですね。だからまあ魚をさばくとき力は全然いらんのですよ。その関節の場所さえ分かっとったらそこに包丁入れて、はい、入れたらもう身から外し骨から外してあげる作業だけなんで、はい、うん、だからこういうさっきも頭落としたとこもこの関節に包丁入れてるんで、うん、たらこういうふうに簡単にスッて入るんで、はい、ですね、こういう感じで、ここはちょうど関節の部分になるんで、はいはい、です、ね、この右側がいわゆるアラってやつですか。そうですね、まあ、お吸い物作ったりとか、はい、まあ、出し取ったりとかいろんな用途には使えますね。でまずこのここの骨とちょっとお腹の部分の骨、ここはつながっているので、まずここを離す作業をします。まあ、包丁を逆さにしてもらって、お腹入れてもらったら簡単にこうスッと、お、うん、でまずこれ骨が剥がれた状態なんで、次ここから包丁入れてもらって、わかりますかね、骨がたまにピクピク動くんですけど、うん、なんか動いてる感じする、ピクピクピクって、あ、本当に動いてるですよね、はい、だからまだ新鮮な証拠ですね。すごいな、これでも取れたんで、おお、これで完成ですね。これがまあいわゆる三枚おろし、あ、うん、がここまでですね。背と腹柵に分けてから皮を引いた方がやっぱりやりやすいんで、はいはい、まあこの骨もまっすぐは入ってるんですけど、若干こっち寄りに入ってるので、はい、気持ち傾けてやるとスッと取れますね。そこが骨なんですね。そうですね、この、うん、これ骨を取る作業は、うん、はいはいはい、これでも魚には一切骨がついてない状態になってるんで、あとは皮を引くだけの作業ですね、はい、まあ、ここから包丁入れてもらって、でまな板と包丁が平行になるように、まあ、この指でピタッと押さえてもらって、でもスーッと入れてもらったら、で包丁を押すんじゃなくてこの皮を引く感じのイメージですね。あ、包丁はそれに合わせて、まあ、滑りやすかったらこういうスピンでこう皮を持ってもらって、はい、うわ、さっきみたいにその力入れずにその関節が分かっていればそこに包丁入れる作業になるんで、はい、うん、宇和島鯛めしみたいなのと、はい、なんかお吸い物やりたいんですけど、なんか料理のポイントとか。そうですね、まあ、はい、じゃあアラでお吸い物作るんであれば、はい、基本的にここ背びれの部分ですね、はい、ここはちょっと汚れがついとったりとかして、はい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 、ちょっとあの水分にしてもちょっとえぐみが出たり、はい、うん、美味しくないので、ただまあここもこの関節でつながっているので、はい、まあ、ここちょっと叩かないかんのですけど、こう、こんな感じで、でお水分にする場合はこの部分使います、はい、うん、なんでまあこのままでやるよりもちょっとちっちゃくした方が出汁が出やすいので、あ、まあ、さっきの言った関節、はい、関節がポイントです、うん、入れてもらえたら簡単に、はい、でこの骨も一回その
霜降りって、まあ、一回お湯かけてもらって、はい、表面の汚れを取ってもらうか、そのオーブンで焼いたりカリカリにした状態で焼いてから、あ、はい、まあ、水からコトコトやって出汁を取るっていう作業になりますね、はい、ちなみにあの吸い物の具材とかは豆腐とかあと、はい、白ネギとかを入れていただいてもいいです、はいはいはい、しかも一番シンプルにもそのお出汁だけでも、あ、なるほど、うん、やっぱりいいんですけど、はい、まあ、その季節のね、その香りも、まあ、三つ葉とかでもいいんですけど、柚子とか、あ、うん、そんな入れても全然美味しくなりますね。はい、まあ、お吸い物に使ったりもするんですけど、はい、まあ、粗炊きですね、そのまま炊き上げて。粗炊き、はい、うん。で、まずこのままだとちょっといかんので、その半分に割る作業をします。はい、うん、なんで、ちょっとここ押さえてもらったら口開くんで、はい、この前歯があるんですけど、このちょうど真ん中に包丁入れてもらって、これも関節と同じで、ふったんやったら力入れても上から。おお、本当だ。包丁入っていきます。こんな風に。あとはもうぐっと下に。そしてあとこう、まあ、二つになります。で、でもここも関節なんで、はい、こう叩かずにこうスーッと包丁入れてやったら簡単に切れます。簡単に。で、まあ、粗炊きにする場合とか水門にする場合はさっきと同じで、まあ、このヒレの部分を軽く取ってあげます、まあ、軽くお湯かけてもらって表面の鱗やったら汚れを取ってもらって、はい、あと裏返してもらったらここにやっぱその血の塊、はい、でも魚のちょっと脳みそとかあったりするんでここら辺をこう、はい、かき出してやってきれいに掃除してあげます、ね、加藤屋さんのナンバーワンメニュー宇和島鯛めしをポイントというか、はい、そういうのがございましたら教えていただいていいですか。そうですね、やっぱ新鮮な生の鯛の身を使っていただくっていうので、まあ、うちの特製のだしくぐらしてもらって食べるので、はい、やっぱその一般的なその炊き込み鯛めしっていうのがまあ知られてると思うんですけど、やっぱうちのまあ特別の生鯛めし、はい、うん、っていうのはやっぱお客さんも喜んでくださってるんで、うん、あの特製のだしってのは何を使ってらっしゃるんですかね。基本的に醤油ベース、はいはいはい、あとはまあそこにだしはい、入れて、まあ、その昔船の上で漁師の方々がお酒を、ね、飲んだお椀にご飯をよそって鯛の身を入れて食べたということで、はい、うちの特製のだしに生卵を割ってお出しするので、まずその中でだしを卵を溶いてもらって、その中に鯛の身と大葉と海藻もつけて出しているので、それを全部入れていただきます。である程度漬け込んでもらったら、まあ、その鯛の身をご飯の上に乗っけてもらってお出しを注いで食べてもらうという感じですね。だからまあ瞬間でまあ漬けみたいな感じのイメージですね。はいはい、薬味的なものってどういうものを入れられるんですか。うちはその大葉、うん、と、まあ、海藻類、あとは最後にごまも振りかけてるんで。加藤屋さん の料理長長吉さんがあの詳しく簡単に教えていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。これでちょっと僕らも帰って、はい、家庭用でちょっとやってみます。ぜひお願いします。ちょっと楽しみです。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。